こんにちは。見る野菜のけいこです。今回は浴衣の仕組みについてお伝えします。浴衣は着物の中では最もカジュアルな部類に属します。一重で仕立てられ、主に夏に着られます。着物は反物という長い生地から作られます。一般的な反物は幅38センチくらい、長さ12メートルくらいの大きさです。この反物から必要なパーツを切り出しますが、配置は生地の柄や寸法などによって変わることがあります。それでは各パーツを順番に見ていきましょう。身ごろ、体を前から後ろまで包む大きなパーツです。奥身、身ごろに幅を足して前の重なりを作ります。袖、近年は腕の長い人が増えたので、幅の広い反物も作られるようになりました。こちらが反物の長さの方向。こちらが幅の方向です。本襟、首に沿い胸元で交差する細長いパーツです。友襟、襟の一番汚れやすい部分を覆います。汚れたら洗濯、交換します。それではそれぞれのパーツがどのように組み合わさっていくのか、ミニチュアの見本とアニメーションを交えて見ていきましょう。最初は身ごろです。半分に折った身ごろの一番高いところを片山と言います。そして片山から少し後ろにずれたところに襟肩空きという切れ込みが入ります。ずらすのは女性もの、男性ものは片山に切れ込みが入ります。背中心と脇を縫います。こちらが実際に縫ったものです。片山と襟肩空きです。脇は腕を通すところ以外は縫われています。奥身を身ごろに縫い付けます。次は本襟です。わかりやすいように半身でお伝えします。身ごろと奥身に縫い付けます。襟がつく位置を実際の布でも確認してみましょう。このように襟肩空きを90度開いた状態にすると、襟がつく位置はこのように見えます。襟を実際に縫い付けました。身ごろと奥身をくるむようにして襟を縫い付けます。実際の布でも見てみましょう。仕立てるときは三つ襟芯を入れて厚みを均一にしておきます。
このようにして身ごろとおくみは襟にくるまれます。縫うとこのようになります。次は袖を作ります。着物は布を切り落とさないので、角の丸みは仕立て方の工夫で作り出しています。袖を身ごろに縫い付けます。共襟は本襟を包むように縫い付けます。完成しました。ボディに着せてみたいと思います。着付けは仕立てられた着物をさらに引き立てる工程です。着物は体の凹凸が少ない方が美しく着られるので、布で肉付けをしました。実際着る時もタオルなどで行うことがあります。この上に帯を巻いたら完成です。その前に男女の襟の付き方の違いについて見ておきましょう。女性ものは襟肩空きを後ろにずらすということを身ごろのパートでお伝えしました。この違いがどのような変化を生むのでしょうか。首の後ろを見てみると、女性ものにはゆとりがありますね。これは衣紋を抜くといって女性特有の着こなしです。襟肩空きが後ろにずれることで襟のつく位置も後ろにずれ、首の後ろがゆったりとするということですね。女性の着物姿を美しく見せる大事なポイントです。それでは今から帯を作っていきます。優しい色の帯を合わせました。帯を変えるとまた違った雰囲気になりますね。他の生地でも作ってみました。着物は親から子へ代々受け継がれてきた歴史があります。多少のサイズの違いは着付け方で対応できるのが着物のいいところです。また着物は仕立てる時に生地を捨てないので、縫い目をほどけば裁断した後の状態に戻っていきます。洗い張りという作業では、まずほどいた生地を縫い合わせて反物の形に戻します。そして隅々まで汚れを落とし、生地を整えて蘇らせます。こうして蘇った生地は別のサイズの着物に仕立てられたり、他のものに生まれ変わったりと、着物の再利用性の高さが伺えますね。昔の人の知恵はあっぱれです。今回は浴衣の仕組みについて見てきました。ここでお伝えしたことは着物の世界のほんの一部に過ぎませんが、この動画をきっかけに着物に少しでも興味を持っていただければ幸いです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。